そこで見たものは。被害者、メガネがない。おまけに私の異能力、君死にたもうことなかれが発動しないときた。犯人はどうやって密室から逃げたのか。そういう話になるのかい。俺は殺していない。私はやってない。本当だ。なぜ私が弁解など、たかが施設付きの館医のくせに。唯一の合鍵も直前まで使われていません。バカだ君は。ドアの隙間は鍵より細かったし、窓の周囲は雪で濡れてもいなかったけど。社長が僕に嘘をついてるっていうのか。